はいどうも松さんです。今日もエコリン村キャンプ場森サイトから焚き火編のスタートです。それではどうぞ。でかいんだよね、こういうの。こういうのどうやって回るのかな。同じだよね。よし、割れそうなやつからということでエコリン村で購入した薪なんですけれども、白樺がね多く入ったりするので、まずこの白樺をね使っていこうと思います。まずバトニングですね、一生懸命やってますので、その様子からどうぞ。それでは皆さん忘れないように今のうちにチャンネル登録、そして良ければグッドボタンお願いいたします。こちら無料ですし、ボタンを押すだけです。簡単なのでよろしくお願いいたします。じゃあとりあえずよし、やれるかわかんないけどやってみようか。だいぶこれで全然火つけるこれね。全然いいと思う。これね、太い薪を使っても結局削っても結局は火がつけばいいんですよって感じで、これで使います。っていうか白樺あったらいらねえけどな、フェザーということで白樺使いましょうか。素直にね、白樺の刃をいくつか用意しまして、で、あとはこのちっちゃいやつ小割りにして
な。よし。火付けはいつもいやスターター使っていくぜ。でちょっとこれ燃えそうなやつを多少用意して白川とね、白川をね、白川グッズを用意しておいて、燃えそうな代わりの薪を用意しといて、よし、これやろう。とりあえずね、着火はファイヤースターターでいこうぜ。揺れるからこれじゃないですね。こっちでは。こっちでいきましょうか。ね。いきますよ。よいしょ。白川さんにかけるしかねえんだわ。よいしょ。よいしょ。消えました？もしかして。今日はね、その日だし、そういう日もあるよ。これせっかく作ったフェザーに火を灯していきます。文明の利器を使おうぜ。さあ、おやすんなみんな。よいしょ。おとなしく燃えるんだ。何気に白樺をくべていいぜ。よいしょ。湿気がすごいんだよな、今日な。とにかく。湿気がすげえんだよ。頑張れ。頑張れ火。白樺燃えるんだな、すげえ。白樺がすげえ燃えるんだよね。白樺さんのおかげです。でもなんとか俺火がつきそうですわ。湿気がすげえんだよ、湿気が。ね。白樺も足していくから、こうやって。こっちも白樺にしていくから。
大丈夫だろうな。落ち着いたかな。やれやれだな。さあ、豆つくな。でもね、ほんとね、キャンプやってるとこういうことあるよね。全然火つかないときとか、本当にあるんだよね。まあ、いろいろあるんだけど、大体薪が湿ってるところ。じゃあ、よし。よいしょ。もうがっちりやった君は。よいしょ。とりあえず乾杯しよう。乾杯したわ。クラシックス。いただきます。めちゃくちゃ冷たい。よし。さあ、もういいですよ。虫がうるさいんだね。今日はね、バジルでいこうかな。バジルソルトでいこう。オリーブオイル。これダイソーの調味料ボックス。よっしゃー、切りますよ。なんか吐き気ついてる。腹立つ。よっしゃ。こうしてね。っていうわけですよ。いやもうね、すげえけどね。よいしょ。なんか虫がブンブンいってるわ。この紙もいらないな。なんでかちょっと切れちゃうから紙音が。変える？違うかな。何が取れてしまう。すんごい冷えてる。クーラーボックス優秀なんだよねっていう意味でいいですね。本当に。
生の猿みたいな鳴き声だけど、なんでしょうね。オッケー。よいしょ。では混ぜる儀式をやろうと思うので、焚き火は復活してきてるけど、バジルソルトを混ぜていきます。ちょっと入りすぎだね、これ。いい感じでいきます。混ぜます。完成。サーモンの何か完成です。サーモンの何かいただきます。もう食べてんだけどねうまい。うまい。クラシックに合うよ。なんかアボがなんかやってるけどさ、なんなのやつ。邪魔くさいやつ。さて、もう入る。すんげえ滑る。もう焼けたくね。冷えてる。冷えてる。よし、食べよう。うん。